今週は宇宙天気と地上の厳しい冬型の気圧配置、両方に注目が集まっています。まず、宇宙天気についてお伝えします。気象庁の発表によりますと、大規模な磁気嵐が観測されています。地磁気観測所の観測データでは、20日午前4時過ぎから地磁気の大きな乱れが始まりました。変動幅は瞬拍 20C ナノテスラに達したということです。この磁気嵐の原因となったのは、19日午前3時9分に発生した大規模な太陽フレアです。規模は X1.9。X クラスは太陽フレアの中で最も強いランクですので、今回は非常に大規模な太陽の爆発があったということになります。地球には磁場があり、これがシールドのような役割を果たしています。通常は太陽から入ってくる強い磁気を防いでいるのですが、大規模な太陽フレアが発生すると、非常に強い磁気が地球に到達します。これにより地球の磁場が乱れ、磁気嵐が発生するわけです。磁気嵐による影響としては、通信機器の不具合、人工衛星の故障などが考えられます。目に見えるものではありませんが、インフラに大きな影響が出る可能性があります。また、大規模な磁気嵐の際には、オーロラが観測されることもあります。北海道など日本の北側の地域では、低緯度オーロラと呼ばれる赤っぽい色のオーロラが見られることがあります。肉眼では見にくいのですが、カメラで撮影すると赤く光っている様子が確認できます。現在の状況ですが、磁気嵐は継続中となっています。ただし、地磁気活動としては比較的穏やかな状況に戻ってきています。太陽活動によっては、再び大きな磁気嵐が発生する恐れもありますので、引き続き注意が必要です。特に天気予報に使用している通信機器や人工衛星に影響が出る可能性がありますので、無視できない状況と言えるでしょう。それでは、地上の天気について詳しく見ていきます。今週は強い寒気が日本列島に流れ込んでいます。日本海側を中心に大雪となっており、各地から雪の報告が届いています。現在の状況から見ていきましょう。北海道では札幌周辺で雪が強まっています。一度降り方が落ち着いていた札幌ですが、午後になって再び雪が強まり始めました。道南の日本海側でも雪雲の流れ込みがしっかりしており、積雪が増加しています。上空の風の様子を見ますと、風がぶつかり合っている状況です。この後、雲が渦を巻いて、低気圧がより明瞭になる予想です。この低気圧は深夜にかけて留萌方面を目指して移動する見込みです。札幌市内では午後6時頃まで雪の予想となっています。その後、積雪がまとまっているエリアは北の方に進んでいきますので、道北の日本海側、また札幌から北東のエリアでは明日の朝にかけて注意が必要です。新潟県上越市では大粒の雪がどかどかと降っています。積雪も増しているということで、新潟から富山の日本海沿岸エリア、この辺りは山沿いを中心に雪が継続して降りやすい状況です。積雪はさらに増してくる見込みです。西日本でも雪が強まっています。京都市内からの報告では、1時間あたり2センチメートルから3センチメートルレベルの雪が断続的に降っているということです。積雪はおよそ40センチメートルくらいと思われます。兵庫県北部、滋賀県、京都府、福井県、この辺りでは午前中かなり雪がまとまりましたが、強弱を繰り返しながらも雪が続いています。鳥取県米子市からの報告では、30分くらいで一気に吹雪になり、視界も一気に悪くなっているということです。沿岸に近いところでは風の影響もあり、日本海側からの雪雲がどんどん流れ込んでいます。全体としては東の方向により強い雪雲が移動していますので、タイミングによって雪が強まったり弱まったりする状況が続いています。アメダスの1時間降雪量を見ますと、近畿の一部から福井方面にかけて、また北海道の幕方面で1時間に6センチメートルとまとまった降り方になっています。
日本海側を中心に今後に14時間でもかなりの雪がまとまる見込みです。新潟方面、東北の日本海側などでも明日の朝にかけて積雪が増してきます。この雪の原因となっているのが JPCZ、日本海寒帯気団収束帯です。雪雲が特に発達しやすいラインで、現在は近畿の北部から東海西部、三重県北部を通って帯状の雲を形成しています。レーダーの様子を見ますと、雪雲がライン状になって西から東に進んでいます。この JPCZ は今後夜にかけて全体として西から東に移動していく予想です。それによって強い雪のエリアも東にシフトしていきます。関ヶ原方面から岐阜方面にかけて雪雲が流れ込みやすい状況が夜遅い時間から明日の朝にかけて出てきそうです。現在、上野、彦根で1時間に6センチメートルの降雪となっています。今のところ日本海側が中心ですが、この発達した雪雲が次第に福井方面、そして東の方にシフトしてくる見込みです。夜にかけては、滋賀県から岐阜県、愛知県方面などにも雪雲が流れ込みやすくなってきます。東海や近畿の太平洋側でも雪の降る可能性があります。三重県津市からの報告では雪が降ってきたということです。積もる感じはありませんが、しばらく降り続きそうで、風は強いということです。滋賀県や三重県北部でも、内陸部では少し積もっているところがあります。津市や名古屋市も、明日の朝にかけては路面凍結に注意が必要となりそうです。近畿、東海付近では、日本海側の雪雲がところどころに流れ込んでいます。特に注目するのは岐阜県から三重県北部です。現在はそれほど強い雲ではありませんし、昼間は気温がプラスになりますので、昼間は積もるようなレベルはないと見られます。ただし、滋賀県内では少し強い雲が流れ込んでおり、実際に積もっているところがあります。車の運転など十分お気をつけください。このライン状の雲は少しずつ北上しながら東の方に移動する見込みです。お昼頃ではまだ岐阜県から三重県北部ですが、この後次第に位置が東の方に動き始めます。特に今夜以降は岐阜県西濃エリアから愛知県西部、名古屋を含むエリアに流れ込んでくる可能性があります。夜間で気温も元があり、太平洋側でも積もる可能性が出てくると見られます。一方、ライン状の雲が東の方に移動しますので、滋賀県では午後は徐々に峠を越えていくと見られます。降雪量の予想です。日中の段階では、三重県や奈良県、山沿いになる可能性はありますが、ここで少し積もる程度です。愛知県では特に積雪は広く予想されていません。しかし、夜間、今夜から明日の朝になってきますと、名古屋でも少し積もる可能性があります。道路に積もるかどうかは非常に難しいところですが、少なくとも道路が白くなる程度の降り方はありそうです。愛知県西部、岐阜県西濃エリアに関しても積雪が増加する恐れがあります。今後移動予定されている方は最新の雪情報をこまめに確認してください。続いて明日からの流れを見ていきましょう。明日朝9時の天気図では、引き続き西高東低の冬型の気圧配置となります。JPCZ は今日、近畿北部を通過していますが、明日は少し似たような形になって北陸方面に向かうとみられます。このため、明日は雪の量が特に多いのが東日本の日本海側となる見込みです。明日の朝から明後日の朝にかけての24時間に予想される降雪量です。北陸の山沿い、多いところで50センチメートル以上の雪が想定されます。沿岸部に近いところでも10センチメートルから30センチメートルぐらいの青いエリアがかなり広域に及んでおり、明日北陸での大雪に対して警戒が必要となります。その一方で、今日かなり降っている近畿北部や滋賀県のエリアに関しては、明日は少し峠の方が落ちてきて、雪の積もりやすいエリアも縮小すると見られます。ただし、夜からなんですが、
西日本、九州の内陸部や四国西部、中国地方西部では夜以降から明後日にかけて雪が積もってくる可能性があります。というのは、冬型の気圧配置が週末、土日で次のピークを迎えそうなんです。天気図を見ますと、土曜日、また等圧線が縦に並んでいます。日曜日にかけて等圧線の数が増えます。日曜日は風も強くて、日本海側では大雪や吹雪にも注意を要するような状況に変わると見られます。24日から25日の寒気は、これはこれで結構強い寒気でして、24日、上空5500メートル付近、結構高いところの寒気ですが、マイナス36度線という大雪の目安が北陸付近まで降りてきます。このため、24日からはまた次の雪のピークになる可能性があるんです。24日。朝から25日朝の雪の予想を見ますと、50センチメートル以上の黒いエリア、黒く塗られているエリアが明日よりもかなり広がります。24日。再び北陸方面で雪の強まるところが出てくる見込みです。トータルでいきますと、昨日からかなり積雪が増えていますが、週末にかけては北陸の山沿いはメートル単位で積もってくるところも結構出てくる恐れがあります。屋根からの落雪、また除雪作業などには十分警戒するようにしてください。気温に関してはどうでしょうか。週末にかけても厳しい寒さが継続となる見込みです。今日に比べると明日は少し上昇傾向ではありますが、相変わらずの寒さは続くと見られます。現在も雪が強まっている地域、1時間での降雪量が相当多くなっている場所もありますので、路面状況の急激な悪化に注意が必要になります。また、この後は太平洋側の一部にも雪雲が流れ込んでくる可能性もあるということですので、最新の気象情報とお天気の変化、空の変化にも十分に注意してお過ごしください。交通への影響も心配されます。路面の凍結によりスリップ事故が多発する恐れがあります。スタッドレスタイヤを装着していてもチェーンの携行をお勧めします。また、屋根からの落雪にも注意が必要です。特に気温が上がる日中は雪が緩み、落雪の危険性が高まります。さらに、吹雪による視界不良で、いわゆるホワイトアウトの状態となるところもあるでしょう。不要不急の外出は控え、やむを得ず移動される場合は、十分に時間に余裕を持った行動をお願いします。鉄道や航空機などの交通機関にも影響が出る可能性があります。最新の運行情報を確認してください。高速道路では峠道を中心に通行止めとなる区間も出てくる可能性があります。お出かけ前に道路情報を必ず確認してください。除雪作業をされる方は屋根の雪もとろしの際の転落事故に十分注意してください。また、除雪機の事故も毎年報告されています。安全を最優先に作業を行ってください。雪国の方々は何度も除雪が必要になる可能性があります。無理をせず適度に休憩を取りながら作業を進めてください。雪に慣れていない地域の方は特に注意が必要です。少しの積雪でも交通が麻痺する可能性があります。早めの帰宅や外出の延期を検討してください。今年の冬は予想の変化が頻繁に起きています。数日おきに予想が変わるケースも見られますので、こまめに最新の情報を確認することが重要です。気象庁からは、大雪警報や暴風雪警報が発表される可能性が高い状況です。警報級の減少となる恐れがありますので、厳重に警戒してください。宇宙天気と地上の天気、両方に注目が必要な週となっています。磁気嵐による通信機器への影響、そして記録的な大雪、どちらも私たちの生活に大きな影響を及ぼす可能性があります。最新の気象情報を確認し、安全を最優先に行動してください。以上、天気予報